アニメや漫画の絵が上手くなりたい人にとってデッサンってどういう位置づけなんだって話なんですよね。まず一番大事なのは模写です。とにかくは一番上手くなりたい絵柄の模写、これが100% 一番上手くなります。マジで。でデッサンってじゃあどういう時にやるべきなんだって言ったらですね、ある程度模写して、自分の描きたい方向性の絵が上手くなっていった先でコントロールできないようになるんですね。実は模写していろんな形のパターンを覚えるんですけれど、模写した先の記号パターン、の中でしか表現できないわけです。人って書いたことあるものしか上手くならないっていうのはね、超当たり前なんですよ。これね、喋ったことない言語いきなり話せないし、使ったことない漢字いきなり使えないですよね、人って。それと同じように書いたことない絵は、形は描けないんです。これ模写した形しか描けないんですよ。結局は応用が効かないんです。じゃあ模写した形って元ネタ何なんでしょうかっていうとですね、結局は、人を描いてるわけです。元の、上手い絵描きさんが、影響を受けた元の絵描きさんがいるわけです。模写した先があるわけですよ。じゃあその絵師さんの師匠の師匠はみたいなのを辿っていくわけですよ。そうするとですね、キャラクターってのは人なんで、人を記号化したものなんで、だから結局は最終的には元ネタは目の前にある人ってことなんですよね。現実にある人。だからすごい髪の毛がツンツンしてるとかですね、すごい目がでかいとかですね、いろんなアニメや漫画のキャラがいると思うんですけれど、あれの元ネタは当たり前ですけど人ですよね。でこの人の形がどうなってるか、実際の人間の形がどうなっているかっていうのを、勉強することによって、なんでこんな目の形して、鼻の形して口の形してんだろうかっていう元ネタが分かることになるんですよ。これ分かんないと、要するにね、ずーっと自分の手癖の劣化版みたいな感じでなんかいつもこれ私同じの描いてんなとか、なんか漫画っぽくて生々しい表現、もっとね人っぽい感じ描きたいなっていうところに行きつけない人はですね、漫画やアニメの模写だけしかしてないからなんですよ。これに飽きてきた時に、デッサンをやった方がいいんじゃないでしょうかと。例えば美大受験するとか、あるいはその美術大学に入って、芸術やアートの世界に入っていくというのと、根本的に絵の練習方法は僕は違うと思うんですよね。入り方が違う。あくまで参考としてそういう描き方や技術を知らないやしてた方が当然いいと思うんですけれど、メインではないんですよ。サブなんですよね、どっちかっていうと。漫画やアニメの絵だとうまく描けるのに、リアルな絵描いた瞬間に超下手くそに見えんだろう私っていう人多くないですか？だからやっぱり漫画やアニメの絵描こうみたいに戻ってく。デッサンはかっこ悪い、なんかうまく描けないと。この理由はですね、実は皆さんはここにワンクッションいるんですよ。実はただ見ながら描けばいい、リアルに描けばいい、ではなくて、実はリアルなデッサンの線のまとめ方を誰かから学ぶ必要があるんですよ。要するにいきなり今まで漫画アニメの絵描いてました、そこからリアルなデッサンやりましょうではなく、リアルっぽい割と写実的な漫画家やアニメーターの絵を模写するというですね、ワンステップがいるんです。実はこれじゃなければ、いきなり今日からデッサンしてかわいいかっこいいねキャラというか実写の人間を描けるかって言ったら描けないんですよ。実は模写に始まり模写に終わるではないが、結果、今デフォルメされてる、割と、目が大きいキャラからちょっとリアルめのキャラの模写をしろっていうことなんです。実はデッサンの前にそうすることによってリアルな人間を描くときには、こういう風に線まとめるんだなとかちょっとわかるわけですね。例えば漫画家の江口久志さん、リアルめの漫画テイストの人ですよね。あの線のまとめ方を、学ぶことによって目のね上の方は強く取るんだなとか、口ってこのぐらい省略するんだなとか、実はねそういう意味では美少女キャラと美青年キャラってね、皆さんが描いているであろう絵柄2パターンの中でどっちがリアルに近いかっつうと、美青年の方が骨格がリアルに近いんじゃないかなと思います。なので今までずっと美少女描いてきた人はですね、一旦ですねリアルっぽいキャラクターをですねその中でも自分がこれだったらまだ描きたいな、描きやすそうだな、描く意欲が湧きそうだなっていうのをチョイスして、それをですね、入り口にして、リアルな形の取り方っていうのを、学ぶと良いんではないでしょうか。
あと例えばね、リアル系アニメーターでいうと人狼っていうアニメとか、今ちょっと誰かがね広角機動隊って言った人もいたかと思うんですけど、そういうキャラクターでもいいし、そのリアルの中でも自分はこれ描きたいなって思うやつを選ぶっていうのが大事なんですよこれ。人ってなんかいやいややらされてるやつってやっぱ絵死ぬんですね基本的に。だからデッサンといえどそうなんです。でリアルめのキャラといえどそうなんですよ。正直ですよ、美少女キャラはね誰でもうまく描けますっていうのも言い過ぎですけど、あれうまく描きやすいんですよ。目がでかくて顎ツンってこうとんがってて髪の毛がサラサラってなってたら一応美少女キャラなんで、いっちゃん簡単なやつなんですよ。要するに生姜焼き定食と同じで、生姜焼きのタレとですね肉、あと玉ねぎとか炒めたら大体美味しくなるじゃないですか。それと同じで目でっかく描いて頭大きく描いて顎ちょんって描けばですね、あれはね可愛くね描けますよ。可愛く見える記号パターンでいっぱいなんですよ。だから美少女キャラとか分かりやすい美青年キャラっていうのはですね、可愛いかっこよく見えるんですよ。あまり自分が上手くなくてもね。そうでそれでいいんです、全然初心者は。だけどそっから徐々に、中級者の中でも上達していきたいよっていう人はですね、それだけではワンパターンの絵しか描けない。あとね、最終的には自分の顔を見ながら美少女キャラとか美青年キャラにできたら、合格っていうのかな、もう完璧ですね。自撮りがそのまま自分の絵の、素材になればもう全て解決なんですよ。しかしいかんせん遠いじゃないですか皆さん、その自分の顔と美少女キャラ。その間にはですね、幾重にもその学ぶべき階段が設定されてるわけですね。その時にまずはリアルなキャラクターをまず線に起こすっていう方法を皆さんが好きな範囲で選ぶっていうのが大事なんじゃないかなと思います。